ということで皆さんもこうと申します。なんとあのガチャをキツキツにね締めてくることで有名なスクエニ様から歓喜のワビガチャ来ております。しかもスタンダードパック10枚分プラス確定ガチャ、レジェンド確定ガチャ1枚分来ました。めちゃめちゃ太っ腹のねワビガチャくださいましたので、ちょっと早速今回はそれを引いていこうと。で、ちょっとランク注文してください。今もうゴールドの1に来ました、俺。言うてね、俺ね、そこまでこのドラクライバーズリリースまだやってないんだけど、あのね、なぜか勝てちゃうんだよ。今、5連勝ぐらいしています。で、連勝重ねて、いつの間にかランク、あと1勝したらプラチナランクまで行くんで、そのプラチナのさらに上がレジェンドってあるんですけど、まあ、とりあえず今日はその昇格戦をやっていくっていうのと、さっきのワビガチャをね、引いていくっていうところから始めていこうと思います。はい。持ってないレジェンドいっぱいあるんで、まあやっぱ僕テリー使いの自分としてやっぱまずガボが欲しいですね。ガボ欲しい、ガボ。よいしょ、よいしょ、はいはい。マリベルとか、ケル2、回復するやつ。パックと半分、残り5パック。あー、うわ、あー、出ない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 。ガボ来い。おいおいおい。来ない。はい、ということで10パック、全部レジェンド当たりませんでした。少年からも確定ガチャ行くわ。ガボが欲しいです、ガボ。テリーズカの自分としてはガボ持ってないのはちょっと痛いんで、ガボ欲しい。頼む。ガボ来い。これレジェンド確定だけど、もちろんもう一枚レジェンドが潜んでる可能性もありますからね。さあ。これか？これ？これだ。え？あ、指導はでも持ってるんだよな。はい、じゃあやっていきましょう。とりあえず今日対戦やる前にデッキだけ見せておきます、皆さんに。はい、こんな感じです。こんな感じ。うん、まあだいぶミッドレンジ寄りに組んでる感じですね。あんま6コスの枠って結構高スタッツ のいわゆるバニラカード、普通のカード多いんですけど、まあガメゴンとかはアンルシアに取られないんで、まあ俺は結構攻撃力4以下っていうのを意識して組んでますね。じゃあとりあえず行きましょう。これ勝ったらプラチナです。さあやろうぜ。うわー、テリーミラーか。テリーミラーはちょっと苦手なんだよな。しかも高校、まあここ相手に分回られちゃうとどうしようもないんですけど、ちょっとこれは全部割り勘します。先行ならね笑い袋残してもいいけど、ちょっと高校なんでここは強気に。うんうんうん、ガチャコッコ奇跡の剣っていう流れは悪くないので、あとは2コス1コスと引いていけるかどうかってとこですね。やってやるぜ。頼む。これ僕の経験上取った方がいいです。このいたずらモグラ放置しちゃうととんでもないことなんで、これ僕の経験上取ります。はい、高校はとにかくもう相手の盤面を除去していくことを意識してやっていかないとマジで手遅れになるんで、結果がね終盤で盤面取り返してもダメなんで。剥がれの剣、さあちょっとここニコスフォローは何でもいいか引きたい。何でもいい、モーモンとかでもいい。あ、笑い袋、まあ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 引けないよりかはマシ、何も引けないよりかもし。アンドシアも引いていく。さあ、まあ、自己スパーク全体状況、あと、守護。奇跡の続き、これ回復ね。回復。これ3点与えて3回復。で、ガチャ5個2枚来てるんで。この単調味方リーダーが受けるダメージをマイナス3する。なるほど。お、相手盤面取ってきたか。はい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 、はい。よし。まあ、ひょっとしたら相手もそこまでなんか、ガンガン攻め立ててくるようなフォロワーじゃないのかもしれない。ここはガチャコッコを盤面に繰り出すことによって守護を張っていきます。まあ、攻撃力1にしかなんないですけど、まあ、とにかく、フォロワーからの直殴りを防ぎたい。縦マジン出た。あ、相手もだいぶミッドレンジだな、これ。相当ミッドレンジ上に組んでますね。俺のターン。なるほど。じゃあ、俺も縦マジン出していく動きがいいのか、それとも奇跡の剣を使っ、でも奇跡の使い、剣使ったところでっていうのは、難しいっすね。ちょっとこういうところすごい俺悩むんだよね。奇跡の剣で、まあ、メタッピーを取るのが、一番丸いんじゃねえの？ジゴスパークの火力も上がるし。覚悟しておけ。で、こいつは顔いきます。はい、もう縦マジン送ってもあったかもしれないですけど、ちょっと番相手の番人が3622と本気で来い。退屈させるな。すげえ煽ってきたんだけど相手。縦マジン2枚目、縦マジン2体目か。
ちょっとこれジゴスパーク見せてやるぜ。ねえときついかもな。さあここ一応はぐれメタル引いたんで、はぐれメタルと武器合わせて盾魔人は1体取れる。そうしよっか。検証人格ここ絶対貯めたいんで、そうしましょう。まあ結局これ回復できないんですけどね。まあ3点受けて3点回復してみたいな。さあちょっとまあでも手札こっちこの辺から強くなってくるんで、で言うほど僕ダメージ受けてないので、テンションマックスになっていく。さあ相手だいぶ盤面意識強いですね。でもね、相当盤面に対する意識が強い。お、いいな。ここ、縦魔人、モーモン、テンションスキルかな。そうすると次、ジゴスパーク打てるから。うん、それか、まあ、ガメゴン出しちゃう。まあ、でも、フォロワー横じゃらみしよう。で、テンションリンクをアップさせていくと。さあ、どうでしょうか、この辺までの、僕のこの、ね。やってやるぜ！プラチナに王手をかけた男の、プレイングは、まあもちろん、次7ターン、7P、7MP で、うわ、出たよ、竜王。あ、でも竜王に対しては、ジゴスパークっていうか、あの、アンルシアっていう返しが、一応あるので、なるほど、盤面だな。すげえ盤面押さえてくるな、相手。見せてやるぜ！やばいっすね。あ、俺も竜王引いた。でもまあ、リソース差は絶対俺が有利なんで、奇跡の剣を装備してガチャコックを置いてみたいな感じにすっか。で、奇跡の剣でもちろんこのシールド縦マージン取るみたいな。難しいっすね。これめっちゃむずいな。ジゴス、あん、でもあんのし、んー、どうだろう。そうしよう。で、ガチャコックを。悩ましいな。置いて、で、これ3人押さえます。そしたら次、俺のターンだ。竜王で、まあ、盤面取ってきた場合に、あー、でもできねえな。竜王で盤面取ってきたら、この、ギガスラッシュの剣で、あー、なるほど。ギガスラで竜王で盤面、はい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 。どうしよう、ここちょっと竜王置くチャンスなのかな。これがあの竜王いけないんですよね。いけたらアンルシア返して打てたんだけどな。ガチャコックまず取んないことには、あー、むずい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 、難しいぞ。どうしよう、もうここだ、もう竜王置いちゃいますか。竜王置いちゃっていいんじゃね、これ。竜王置くわ、火を置くわ。これテンションアップさせてからの武器は温存でいいね。はい、俺のターン。どうする、相手竜王で竜王を抑えて、まあ竜王で竜王で取ってこないと思う。うーん、相手の場合に5点か。まあでも体力的に余裕があるし、まだ回復もあるんで。うわー、マジでお前ゾーマはねえだろ。あ、でもこれ次控えの頭とアンシアで一応向こうができんのか。やってやるぜ。まあもうこれは光の玉使うしかないですね、ゾーマに。で、光の玉使ってアンルシ、アンルシをゾーマ。そうするともうゾーマ完全に、私も一緒に戦う。お荷物カード。これでも さあちょっとこっからむずいぞ。だいぶミッドレンジっていうか、もう下手したらコントロールだよな、相手のテリーな。まあ9コストでできる最高の返しなんですよね、これが。控えの弾プラス確定除去もしくはアンルシアっていうのが。さあちょっとここ悩んでいいですか、自分。いや、本当にその通りなんだよ。悩ましいんだよ。
一応ガチャコッコ殴っとくか。まあ、ターン終了で。見せてやるぜ。相手場に5点。まあ、でも盤面絶対無視できないから。よし、よし、開けてくるな。相手、リオで取ってくる。あ、なるほど、アンムシは取るか。よし、そしたら次15スパ打てるね。7ダメージなんで。うん。で、なんか、ついでにフォロワーどんどん並んでくれれば。まあ、そこも読んで温存してくる可能性はありますけどね。そろそろ雷鳴の剣。ちょっと待って、雷鳴の剣。大丈夫か、これ。さあ、剣の手入れ。フォロワーをできれば並べてほしいんだよな、俺としては。どう、お前、殴る必要ないだろうが、お前は。ギガスラ。雷鳴の剣が相手攻撃力3。ちょっと待って、6点で相手3回殴れってことこれ。6点で3回殴れるってことか。まあもう15スパーク打ちます。打たなきゃいけない。うなれ地獄のイカ寿司よ。15スパーをバッシリ打ってテンションスキル貯めて、あのゾーマはもうスルーでいいんで、ここは顔、これはもうちょっとリーダーいっちゃいますか。俺のターン。でもリーサルなんだよ、武器だけで。雷鳴の剣かける2で終わりだからな。かける3か。刃砕き攻撃でマイナス3。なんとかガメゴンが刺さってくんねえかな。一応奇跡の剣もう1枚で気になるんで、一応回復ができる。味方リーダーの攻撃でフォロワーを倒す。うわー、そこのハグラメタルうぜえな。6点。なるほど。よし、これでもこれでゾーマが。これでゾーマじゃない、竜王が発動。これで竜王発動。竜王は超貫通持つので、ブラウニー5とあのテリーに7点飛ばせます。ナイス死神貴族。ちょっと待って、ここマジ考えていい。ただ竜王はもうこれ確定ですよね。竜王はもう超貫通で顔言ってもらいます。よし、でちょっと待って、リーサルはこれまだないはずなんで、いやちょっと待って、これ負けじゃね。だって次、だってテンションスキル貯められてさ、悩ましいな。あれ、テンションスキル、あ、そうか、そうか、あ、でも、あ、そうだ、ガメゴンがいる。ガメゴン仁王立ち。ガメゴン出さないと絶対負けんのよね、これ。ちょっと待って、わかんないっす。鋼の剣、準備は整った。でこれで次リーサルで形かな。いやー、ごめんなさい、本当に難しい、わかんないっす。でも相手のトップが変な、なんかわけわかんないカード来なきゃ勝つ。死神貴族もいるし、いやガメゴンが刺さるか、もしかして。頼む頼む頼む、本当に何も引くな。悩んでるってことは多分ないんだ。ないと思うよ、これ。よし、ハグメタルで顔、そこ来るってことは ?5 点。よしよしよし、テリーで3号。よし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 、このターンじゃ負けない。このターン負けないってことや。ハグメタル。テンションアップ。ハグメタルで。顔ってことは、竜王取れないんだよね。悩ましいな。竜王取れないじゃん、俺勝ちじゃねえってか。どうもね、殴ってくんな、お前。よっしゃ、勝った。はい、これもう盤面でリサルです。はい、ありがとうございました。いやー、トップ試合では多分負けてましたよね。いや、ガメゴンのおかげだわ、マジで。ガメゴンと竜王。MVP は。よし、勝った。これな、しかも地味に俺、6連勝ぐらいしてんだよな。はい、これでプラチナランク上昇です。意外とでか、あっさりいっちゃった、プラチナ。そんな負けなかった。多分、
4、5杯しかしてないんじゃないですかね。結構盤面とかの意識を、ね、某カードゲームで鍛えた結果、だいぶ早い段階にプラチナランクに上がることができました。28勝でプラチナ。28勝でプラチナなんで、まあ、結構、ペース的にはそこそこ早いんじゃないかなと思います。はい。ということで、今日なんか一試合かなり中身が濃かった家だったんですけども、楽しんでいただけたら幸いです。次回以降ね、今度はレジェンドクラス目指してやっていくんで、ご視聴よろしくお願いします。はい。